矢吹大池公園。矢吹町にある大池公園には多くの花が植えられており、季節ごとに桜やアジサイ、ハスの花などが咲き誇ります。公園内にある鮎沼に映る満開の桜も見ものです。遊歩道、遊具、キャンプ場などさまざまな施設もあります。